クリスマスが近いね。なんか来週ぐらいには私もね、ガガサンタに代わって皆さん、私の年に1回のガガサンタケーナによるクリスマスソングショーがね、行われるらしい、らしいんでね、ちょっとそろそろ練習しないと、全く最近ちょっとサボっちゃってるから。今日はね、年末のとあるメーカーさんのすごいセールがおーっとっていうぐらいで、かなりすごいセールがありますのでね、めちゃめちゃお得に、めちゃめちゃお安く買えるセールが始まるんですね。もう間もなく、まあ、この動画のタイミングとちょっとどうなるか分かんないですけどね、それがあまりにもすごいので、まあ、お店の立場からしてもそうなんですけど、私が一ユーザーの立場になった時 にでもね、やっぱおーって、これはちょっとね、知らなかったら損するなと、まあ、人によると思うんですけどね、まあ、今日はそのお話、どんなものか、どんなセールかっていうのをね、お話ししていきたいなと思います。皆さんこんにちは、レディオガガの高橋です。じゃあ何のセールか、ハイエンドプロポ、もちろん日本タイトル、もうなんなら世界タイトルも狙えてしまうというハイエンドプロポ、お見せいたします。ででー、ケオさんの EX NEXT。 歴史があって常にこの RC 競技シーンをリードし続けているこのケオさん現行のハイエンドプロポ、まあ、こちら私のですね、高橋のもの、こちらのプロポね、桜井氏がね、もうこれじゃないとラジコンしたくないとそのくらい可愛い、かっこいいっていうんでね、手に入れたこの KO さんの EX NEXT ですけど、これがね、信じられないセールなんですよ、ね、ハイエンドプロポですからね。で、もともとですね、まあ、このプロポですね、私レビュー何度かさせていただいてますし、他社メーカーの比較の中でもね、当然出てきているんですけど、もう性能は申し分ありません。もちろんね、このホールド感の好みでとかね、このレスポンスのフィーリングの好みっていうのはあるとは思うんですけど、基本的にはね、この国内外のトップドライバーが好んで使ってる方も多いこの KO さんのハイエンドプロポですけども、これそもそもはですね、他社製の双葉さん3話さんと比べると、ちょっと買いやすい設定になっているんですが、それがさらにですよ。で、じゃあ早速ね、その内容をちょっとね、お見せしたいと思うんですけど、 KO さんのね、ホームページに公開されてますんで、ちょっと一緒に見ていきましょうかね。はい、じゃあどうしようかな、こうこすか、はい。じゃあこちら出しますね、せーの、はい。これ KO さんのホームページ、モバイル版ですね。じゃあこれね、下に送っていきますと、インフォメーションのところにですね、限定 EX NEXT トリプルレシーバーセット各種の情報を公開しましたと。期間限定商品ということでね、これちょっと押していきますね。はい、こちらになるんですけどね、まあ、通常ですね、こうプロポを買うとき、送信機を買うときってね、まあ、送受信機セットってね、送信機と受信機が1個ずつっていうのは一応ベースになると思うんですね。ただ、ほとんどのメーカーさんの場合ですね、ダブルレシーバーセットって言って、まあ、そのシングルセットで買って、後でもう1個買い足すよりも、最初から受信機2個で買うと、さらにお得ですよっていう価格でね、提供しているものが、まあ、大抵のメーカーさんであって、双葉さんの 10PX ね、発売されてからしばらくなかったんですけど、この年末に向けてね、ついにダブルレシーバーっていうのを出してきましたけど、 KO さんはね、ずっとダブルレシーバーでありました。で、これが、まあ、そもそもがね、 KO さんのって買いやすい価格設定なので、まあ、レディオカーでもね、現状今扱っているんですけど、まあ、それ在庫どうしようかなと思ってるぐらいなんですけど、ね、お安くするしかないかなみたいな。それがですね、定価ダブルレシーバーで税込み、あ、いくらだったかな、ちょっと忘れちゃったんですけど、ごめんなさい、6万、それがね、6万3000円ぐらいだったかな、定価でね。それがね、うちの販売価格でちょっと申し訳ないんですけどね、4万7000円ぐらいで確か販売していると思う、現状ね、いると思うんですけど、今回なんと、今言ったようにですね、
トリプルレシーバーなんですよ、ね、受信これを1個買うと受信機が3つついてくる。いいですか、ハイエンドプロップですよ。それがですね、なんとここに出てますね。ちょっとねこのラインナップに LDT って レイダウントリガーのものと、あとそれぞれミニッツ用と10分の1用っていう風にね分かれているんですけど、でうちがメインで扱う予定のですね、どれになるんだ、はい、ここに出ています、中心に出てますね。 EX NEXT 標準グリップ KR420XT ショートアンテナトリプルレシーバーセット、これが定価税込みで69,850円なんですよ。でですね、ちょっとお値段ご存知の方だったら、あ、トリプルレシーバーになってお得になったのねってと思うぐらいの感じだと思うんですけど、お話はここからなんですよ。でちょっとね最初にお断りしておきたいんですけど、まあ大抵のその大手のお店とかね、まあうちもその予定なんですけど、値引き率というのはすごく下がります。でこれは小売店の考え方なのでね、まあ、単純にこの 69,850円、仮の話ですからね仮にこれを3割引きでね売っているお店があったと仮定します。そうすると、まあ、約4万9000円なので、ダブルレシーバーと比べて確かにさらに受信機追加で受信機1個が2000、3000円ぐらいの追加でね、ダブルレシーバーと比べてね買えるってなると、まあ、すごく安く感じると思うんですよ。でもね、話はここからなんですよ。これ、小売店の考え方なんですけど、かなりお安く売ると、一番お安く売るだろうなっていうお店、多分ですけど、トリプルレシーバーで、ね、いいですか、これですよ、トリプルレシーバーで4万5000円切ってくるんじゃないかなと思うんですよ。つまり今うちでも販売している頑張ってお安くさせていただいているダブルレシーバーセットよりも受信機が1個さらに追加されて、それよりお安く買えるっていうことになる可能性が高いです。まあちょっとねこれ小売店さんのいろんな考え方あるんでね、こんなこと言ってしまうと怒られるかもしれませんけど、うちではおそらくねそのくらい近辺の、もうちょっと高くなるかもしれないですし、ちょっと市場の様子を見てからなんですけど、そのくらいでうちは一応出す予定でいるんですね。いいですか、いいですか、もう一回言いますよ、これハイエンドプロポです。日本タイトルはもちろん世界タイトルも狙える超高機能超ハイレスポンスなハイエンドプロポですね。これを使ってたらもう言い訳できないですそれを受信機が3つついて市場価格がおそらくこれまでのねダブルレシーバーと同じぐらいか、下手したらそれよりお安く出てくるっていう究極のセールです。これね、一応ねこのセールって小売店が問屋さんにこう発注するっていうのが1月初旬までなんですよね。でその後在庫残っていたらその分はそのお値段で買えると思うんですけど、こっち分かんないですけど、予想ですけど、もしかすると数足りなくなるんじゃないかなと高橋思ってるんですよね。で一応ね、その数量限定とか小売店がそのいわゆる発注する数に規制はないんですよ。だけど数足りなくなるのではないかなと。今お話しているのはね、標準グリップでかつ一般的な、ね、ツーリンカーやいわゆるこの10分の1とか8分の1サイズに適合した受信機のお話をしているんですけど、これミニッツ用とかになるとね、さらに1万円くらい安いんですよちょ、うちでね販売するかどうか分かんないんですけど、仮に私がミニッツエボ用のトリプルレシーバーセットを販売させていただくとなると、トリプルレシーバーで
3万5、6、7千円ぐらいってことになるんですね。で再度ねちょっと誤解ないようにもう一度ご説明させていただくと、今私が言った金額っていうのはあくまで本当参考の価格です。小売店の考え方によってね、どのぐらいの販売でどのぐらいの価格でね販売するかっていうのは変わってくると思うので、高橋がねこのぐらいで買えるって言ってたからって言って、例えば付き合いのあるね近所の模型屋さんとかに行ってね、このぐらいの価格で売ってくれよなんてことはやめてくださいね。まあ、自由競争とはいえね、安くお売りするのが必ずしも正義ではありませんし、適正な価格っていうのはねもちろん存在すると思いますし、その小売店の考え方でね、特に地方小売店ですよね、まあ、そんなお安く売っていてはもう商売じゃない、商品じゃなくなってしまうわけですね。何をやってるか分かんない、やっぱ生活をみんな守らないといけないっていう考えのもと、価格設定ってのをしていくので、必ずしもお安いのは正義ではない。ただ一つ言えるのは、まあ、おそらくね、どのお店で買われてもそのダブルレシーバーの時と比べて明らかにおそらくお安く買える、ね、お得に買えるっていう慶応さんのね小売店のみならずその消費者に向けても発信しているセールってことになりますので、ね、そのあたりちょっとご理解をいただければなと思います。はい、そんなわけでね、桜井氏も高橋も愛用しています慶応さんのねハイエンドプロポ EX NEXT、ね、この年末年始かなりお安く、ね、お買い得に手に入れるチャンスとなりますのでね、狙っていた方、ね、この EX NEXT かっこいいなって思っていた方とか、ハイエンドプロポ欲しいなと思っていた方、最大のチャンスとなりますので、ね、ぜひこの機会にご検討いただければと思います。いやね、このプロポに関してですけど、昔はねその昭和の時代、まあ、昭和じゃなくても平成の頃はですね、下手したらね受信機も他社製のものが場合によって使えたりとか、あとサーボですよね、サーボもどこのメーカーも関係なくやっていた時代だったんですけど、今ここに来てですね、ここ特にこの5、6年ぐらい、もうちょっと前、どのくらいだったかな、その 2.4G っていうのが完全に本格的に普及しきってからですよね。その受信機っていうのは、その送信機、そのメーカーの送信機じゃないと使えないっていうことになっているばかりかですね。最近ですと、プログラムサーボですよね。っていうのがその会社独自の仕組みとなっているので、例えばこの慶応さんのサーボのね性能を 100% 発揮させたかったら、この EX NEXT を使うしかないって言い方おかしいですけど、使わざるを得ないというか、もうセットなんですよサーボも。それはもう3和さんもしかり2和さんもしかりなんですよね。なのでね、そのサードパーティーのサーボって、ね、最近ちょっと厳しい時代になっていると思うんです。まあそれ話はちょっと違うんであれですけども、なのでね、昔だったらこう割と気軽にねプロポって買い替えていたと思うんですけど、最近このやっぱりサーボにしても受信機にしてもセットということになるし、もうその資産とか財産というほどではないにしても、やっぱりその受信機とサーボをたくさん持っていたら、やっぱりその当然それに準ずるメーカーを使うっていう時代なんですよね。まあ、何がね言いたいかって言いますと、結局プロポメーカーさんもね今市場の取り合いっていうのがね、例えば、まあ、この間の三和さんの、ね、キャンペーンしかりですね、今回の慶応さんのセールしかりですね、やっぱりねその受信機をいかに多くの人に使ってもらうかっていうんで、なんだろうこのプロポメーカーさんのこう市場の取り合いっていうことになるんですかね、まあ、そのあたりも結構激化してね、まあ、メーカーさんも大変だなってちょっとね思う運も あるんですけどね、まあ、だからこそねこういうお得な価格とかね手に入れるチャンスでもあるということでね、まあ、このあたりはその業界のためにいいか悪いかちょっと私みたいなねあのチープな脳では何もわからないですけどとりあえずねそのあたり見守りつつ、私がね今回慶応さんのこの EX NEXT のセールをご紹介するっていうのも、やっぱね各プロポメーカーさん、ね、普及してもらってね頑張っていただきたいなっていう思いを持ってお話してるんですけどね、それが吉と出るのか凶と出るのかちょっともわからないですけども、まあ、とにかくわかんないけど買う皆様、欲しい皆様がいたら間違いなく男だなっていう、
そういう思いでね、まあ、今後ねそのプロポの力関係とかどういったものになっていくか分かんないですけど、ね、今はね日本のプロポ3大メーカーがね、世界でもやっぱ競技の面ではもう完全トップシェアとなってますんで、あれですけど今後ね、まあ、また中国製なんかでねすごく高性能でいいプロポが安く出てきたってなってくるとね、そのあたりの戦いもどんどん激化していくと思いますしね、まあ、とにかく市場を広げれるときに頑張って広げていただきたいなと思っている次第ですね。それではですね、今日の動画良かったと思っていただけましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録をぜひお願いいたします。非常に励みになります。またレディオがですね、ウェブショップもやってございます。もちろんこちらもですねお取り扱いして販売していく予定です。よかったらチェックしてみてください。あと SNS ですね、 Twitter、インスタ、Facebook やっておりますので、そちらのフォローの方もぜひお待ちしております。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。